ひなちゃん。<あ> <laughs> そんなこと、そうだとしても、私は、弱くて何もできないとしても、それでも私は、知らなかったふりなんてできません。バルバラさん、一人で苦しまないでください。 私にも分けてください私だってもう大人です選択肢が増えたことは自覚しています上品ぶってなんかいられないそれより大事なことがあることも。 いつまでも守られるだけの子供じゃないんです今の私にはファルファラさんが認めてくれない方が辛いですもっと頼ってください私に何の力もありませんが一緒に背負うくらいはできますからそうねごめんなさい わかりました。 慣れるですか明けない夜に酔いしれてまばゆくきらめくお月様 静かな夜におやすみなさい これは、孤児院のため、子供たちのため。 <laughs> えぇ、え、そうです。私、弱いですよ。弱いから。ええ、うからん勉強します それから私は死に物狂いで勉強をした。細かい計算が苦手だとか言ってはいられない。経営を学んだ。税制度を、島の法律を調べ尽くした。そして。十年前の法改正により、法規とみなされるでしょう。 所有を主張することもできますですがその場合数十年分の脱税があることになりますどうしますかあっよかったはい これからもここに住んでよくなったんだよパラパラさんもうあんなことしなくてもいいんですよえっ <laughs> だファルファラさん。あ、ここは、試練、あれでよかったのかな。ファルファラさんの歌、幻って。 ってことは、私が無意識で作った歌なんだよね。音楽、もっと勉強しよう。